で時を重ね塗装した分だけ遠くまで飛べるはずだから風を集めて羽ばたく鳥のように全てを受け止めてここから飛び出す強さが世界を変えていくんだ本当の自分無期連勝連中無休のかまってちゃんうさぎ担当のあしちゃんこと佐藤あすなです。今日もよろしくお願いします。せーのあっちゃん、ありがとうございます。というわけでね、今日はあの破壊アクトさんのねセカンドアルバムリリースイベントと、あとね渡辺海さんの生誕高野祭ということで、あの2つのおめでとうということで、本当にね素敵なイベントに呼んでいただけて本当に嬉しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、あのおはようモキレーション、あの今ね見ての通り一人なんですけれども、あの実はねちょっといろいろありまして、先輩二人がね急遽あの卒業だったりなんだりでちょっと一人になってしまったんですけど、あの3日前3月2日にですね、あの池袋シアターイエスさんで私のデビューライブを行わせていただきまして、無事にねお披露目することができたんですけど、もうね本当に2日は本当に緊張しててやばいってなってたんですけど、無事に終えることができて本当にほっとしてるんですけど、まあ、それもつかの間やばい今日30分枠だやばみたいなそうどうしようって思って、もう舞台裏っていうんですか、舞台袖でもずっともうこうやってバイバイってなってたんですけど、はい、あの今日は楽しんでいただけるように精一杯頑張るので応援していただけたら嬉しいなって思います。あの今日破壊アクトさんも実はなんかドラムさんの方があの急遽来れなくなってしまったって言ってて、だから私もなんか同じ状況っていうか、まあ、違うけどなんかあの危機的状況なのは一緒だなって思うので、なんか一緒に頑張れたらいいなって思いますはい、ありがとうございます。はい、というわけで今日はあの来てくださって本当に本当にありがとうございます。精一杯頑張ります。じゃあ次の曲歌わせていただきます。聴いてください、エターナルライト。
宣伝してたんですけど、3曲目はカバー曲を歌います。やったー、なんか本当に何も言ってないんですけど、インスタグラム私やってるんですけど、それのストーリーを見てたら、ばっちゃんわかるかなって感じなんですけど、でも多分誰もわからない気がする。何だと思いますか？わかんないですね。わかんない。え、でもなんかあのなんだろう、アイドルさんが歌うようなこうワキワキする感じの曲ではないので、ではないので、あのなんかしっとり聴いていただけたらいいなって思っております。はい、あのね、さっきね2曲目歌う前にね、お水飲もうって思ってたのに忘れちゃったと思ってちょっと飲みますね。飲んでる姿も超かわいい。はい、よくできました。ありがとうございます。はい、というわけで、はい、というわけで3曲目聴いていただきたいと思います。緊張する。はい、それでは聴いてください。マリーゴールド。Bye.
っていう曲なんですけど、聞いたことありましたか？あ、よかったいた。そう、なんかみんな知ってるかなって思いながら、でも知らなかったらどうしようかなとかいろいろ。いや、ありがとう、大好き。そう、あの、そう、でもなんかとりあえず3月2日に3曲披露した曲は、まあとりあえず大丈夫だろうと思って、もうカバー曲頑張ろうみたいな。そう、本当にあのショールーム配信とか夜したりしてるんですけど、その後にもう一人で深夜なのに覚えて歌ってるみたいな。そういう感じでめっちゃ練習してきたので、はい、今日はちょっとね、ちゃんと歌えてよかったなって。ありがとうございます。はい、というわけで次で最後の曲になります。ありがとう。はい、あの最後の曲になるんですけど、今日はね、スカイアクトさんのセカンドアルバムリリースイベントと渡辺海さんの生誕高野祭ということでね、2つのおめでとうをね、あのしたいので、たくさん声出していただけたら嬉しいです。出せました。ありがとうございます。はい、じゃあちょっと水飲んできます。あ、大丈夫。どんなの姿も超可愛い。はい、よくできました。2回もやるの恥ずかしい私も。はい、というわけで最後の曲聴いてください。精一杯の応援ソング。I'm not afraid to die.
よ君に届くまでこれが精一杯の方がそう言ったらバッキュッてしていただけたら嬉しいです。それでは行きますよ。